ママいびきうるせえ。ZZZ をそのまま口にしたわっしょいわっしょいわっしょい。違う、何か出てきたんだけど。エクトプラズム。うわっ、香り。これはもうエクトプラズムが幽霊に。なんか戦い始めたんですけど。ここで私はようやく気を失った。